日本四国地方徳島県徳島市、佐古地区北、佐古北佐古は徳島県徳島市の町である。一番町と二番町がある。佐古地区と一部は加茂地区に属している。郵便番号は郵便番号770-00112011年6月1日、徳島市の調査より、徳島市中央部都心地域の北西に位置する。東から1番町、 二番町が並ぶ。大半は、佐古地区だが、北部は、鴨茂地区である。西、北、東は、タミヤ川に面す。南端には、JR 高徳線と徳島線が通り、佐古駅裏口に位置する。佐古駅から北へ伸びる一番町、二番町境付近の通りは、商業地で、その他は、所を併用地である。南は、佐古取陸続きである。 それ以外の方角は、タミヤ川に囲まれ、南田宮に面している。ただしわずかに南谷山町と、出来島本町にも面している。市町村制以前は、佐古村の一部で、佐古村は1889年の市町村制により、徳島市北助小町となった。ただし、北助小町の本通りは、現在の佐古北部で、現在の北佐古は、北助小町の北のはずれだった。 1964年、北助小町の一部に、多谷町の一部を加え北里となり、一番町と二番町に分けられ、現在の町割りとなった。ありがとうございます。